ちは。ようこそ大人の童話シアターへ。本日もお越しいただきありがとうございます。当シアターの支配人ルイと申します。当シアターでは童話、児童文学を中心に世界中の名作や時代を超えて愛される作品を厳選してお届けしております。かつて子供だった私たちが懐かしい物語に再び心をときめかせたり、心に響くまだ見ぬ物語と出会ったりする、そんな豊かな時間をお届けする場所です。大人になった今だからこそ感じられる物語に秘められた言葉の深みや感情の彩りをどうぞゆっくりとご堪能ください。それでは本日も一つの物語をご一緒に味わってまいりましょう。今回ご紹介するのはアーサー・コナン・ドイルによる珠玉の物語、まだらの紐です。この作品は数あるホームズの短編の中でも作者自身がこれが最高傑作だと語り、今なお多くの読者投票で第1位に輝く特別な一作です。一見すると手に取りやすい短編かもしれません。しかしそこに込められた恐怖の深さ、謎解きの鮮やかさは計り知れません。本日はこの物語のエッセンスを約15分で紐解いていきましょう。この一冊は私たちが日々の生活の中で忘れかけている恐怖の裏に潜む人間の業と、それに立ち向かう理性の光の尊さを静かに、そして深く問いかけてくるでしょう。それでは物語の世界へ深く潜る前に、この不朽の名作を生み出した作者と作品が書かれた時代について深く、そして鮮やかに触れてまいりましょう。まるで私たちがその時代に降り立ち、作者の隣で息遣いを感じられるように。作者であるアーサー・コナン・ドイルは1859年にスコットランドで生まれました。芸術家の家系でしたが、父の苦悩によりその幼少期は決して平坦なものではありませんでした。彼はエディンバラ大学で医学を学び、後に不滅の名探偵シャーロック・ホームズを生む原点となるジョセフ・ベル教授の驚異的な観察眼と出会います。医師として開業するも患者は少なく、生活の糧を得るために小説を書き始めました。しかし皮肉なことに、彼が生み出したホームズは世界的な人気を博し、本文と考えた歴史小説家としてのキャリアを脅かす存在となります。彼はその人気に複雑な思いを抱き、一度はホームズを死なせたほどです。さらに彼の内面にはもう一つの大きな矛盾が存在しました。科学的思考の化身であるホームズを生み出しながら、彼自身は晩年心霊主義に深く傾倒していくのです。第一次世界大戦で愛する息子を失った悲しみが、科学では説明できない世界の探求へと彼を駆り立てました。論理と神秘、この相反する2つの世界への探求こそがドイルという人間の深みを物語っています。1892年にまだらの紐が発表されたビクトリア朝のイギリスは大英帝国の栄華を極めていました。ロンドンの街はガス灯に照らされ、産業革命がもたらした富と活気に満ち溢れる一方で、科学技術が目覚ましい発展を遂げ、人々は理性と進歩の時代を信じていました。しかしその映画の裏側では、華やかな舞踏会の光が届かないガス灯に照らされた暗い路地裏がどこまでも広がっていたのです。人々は進歩を信じながらも、その心の奥底では未知なるものへの説明のつかない恐怖が渦巻いていました。このような時代の光と影の生々しい鼓動が、古い屋敷で起こるこの事件にえも言われぬリアリティと背筋の凍るような恐ろしさを与えているのです。著者の人生や時代の空気を感じていただいたところで、いよいよまだらの紐の物語の核心に触れていきましょう。この物語が私たちを誘うのは、静寂な屋敷に潜む言葉にならない恐怖のささやき、死の床の姉が残したまだらの紐という謎の言葉、そして静寂を破る夜ごとの口笛。それは次なる悲劇を告げる予兆なのでしょうか。それでは恐怖の謎に挑むホームズの冷徹な瞳が私たちに語りかける声に耳を傾ける時間といたしましょう。第1章、暁に訪れし恐怖の影。1883年4月、
灰色の夜がようやく白み始めたロンドンの暁、ベーカー街 221B の静寂は一人の女性の切迫した訪問によって破られた深い喪服を思わせる刻印に身を包み、そのベールの下で狩られた獣のように怯える瞳を持つ彼女の名はヘレン・ストーナー。彼女が暖炉の火に身を寄せても、その震えは寒さゆえではなく、魂の芯から凍てつかせる恐怖に根ざしていた。彼女の言葉が紡ぐのは、サリー州の古びた屋敷ストークモーランに救う息の詰まるような物語。そこはイングランド最古のサクソン家の末裔グリムズ・ビーロイルット博士の支配する孤絶した王国だった。かつてインドで医師として成功を収めながらも制御不能な怒りの発作で執事を撲殺した過去を持つ博士は、今やチーターとヒヒを屋敷の庭に放ち、村人から悪魔のように恐れられる存在となっていた。ヘレンが語る恐怖の核心は、2年前に起きた双子の姉ジュリアの謎の死にあった。婚約を間近に控えたある夜、ジュリアは密室と化した自室で断末魔の叫びとともに命を落とした。彼女が死の間際に残した言葉はあまりにも不可解な響きを持っていた。ああ神様、ヘレン、あれをまだらの紐だったの。その夜、ヘレンの耳には姉が死の直前に聞いたという夜の静寂を切り裂く低い口笛の音と、金属が落ちるような冷たい響きが不吉な予言のように刻み込まれていた。そして今、自らも結婚を控え、偶然にも姉が死んだあの部屋で眠ることを余儀なくされたヘレンの耳に、2年前と寸分たがわぬあの口笛の音がよみがえったのだ。死んだ姉妹の魂をつなぐ微妙なつながりが同じ運命の到来を告げているかのように、ホームズは彼女の手首に残る生々しいあざから見えない場所での虐待をも見抜き、この依頼の緊急性を確信する。彼女はシャーロック・ホームズという最後の光を求め、夜明け前の闇をかけてきたのだった。第2章、知性の応酬と銃声の咆哮。ヘレンが恐怖の告白を終え、ベーカー街を去った直後、その恐怖の源泉そのものが嵐のように激しく扉を開け放って現れた。戸口いっぱいに広がるほどの巨漢、太陽に焼かれ線のシワが刻まれた顔、そして猛禽を思わせる鋭い眼光。グリムズ・ビーロイルット博士はそこにいるだけで空気を歪ませるほどの邪悪な情熱と暴力を体現した存在だった。どちらがホームズだ？その問いは依頼ではなく挑戦であった。彼は義理の娘が何を話したのかを詰問し、むき出しの敵意を隠そうともしない。しかしホームズは燃え盛る暖炉を眺めるように、あるいは春のクロッカスの噂話をするように、その月光を柳に風と受け流す。知性は銃声に対して決して同じ土俵に立たない。その冷静さは博士の怒りの炎にさらに油を注いだ。邪魔をするな。咆哮とともに博士はその並外れた怪力を誇示する。暖炉のそばにあった鉄製の皮下希望をつかむと、まるで粘土をこねるかのように巨大な手の中でぐにゃりとねじ曲げてみせたのだ。それは人間が持つ理性のタガが外れた純粋な破壊衝動の象徴だった。彼は歪んだ鉄塊を暖炉に投げ捨て、脅迫の言葉を残して去っていく。博士が去った後、ホームズは静かに立ち上がり、ねじ曲げられた皮下希望を手に取った。そして常人離れした集中力とともに、それを再びまっすぐな一本の鉄の棒へと戻してみせた。それは単なる力の誇示ではない。歪められた真実を、ねじ曲げられた正義を自らの手で再びあるべき姿に戻すという、彼の探偵としての哲学そのものを体現する静かで力強い応酬であった。ドクターズ・コモンズで遺言を精査したホームズは、その冷たい動機を数字で突き止めていた。娘たちが一人結婚するごとに年間250ポンドという博士の生活を深刻に脅かす金額が彼の収入から失われる。そこには殺人に至るためのあまりにも強固な理由が存在した。そして彼はワトソンに向き直り、静かにこう付け加えた。君の拳銃をポケットに忍ばせてくれたまえ。その一言は、これから2人が足を踏み入れるのが単なる知的な謎解きの舞台ではなく、命の危険を伴う
獣の縄張りであることを明確に示唆していた。第3章、沈黙の屋敷に潜む悪意のささやき。春の陽光がのどかに降り注ぐサリーの田園風景とは裏腹に、ストークモーランの屋敷は苔むした灰色の石壁と朽ちかけた翼廊を持ち、まるで巨大なカニが獲物を待ち構えるかのように不気味に佇んでいた。ホームズとワトソンが足を踏み入れたその場所は、時間がよどみ、悪意が濃密な空気として漂っているかのようだった。ホームズの調査は物言わぬ事物たちとの対話から始まった。彼はジュリアが亡くなり、今ヘレンが眠る部屋の隅々をまるで昆虫学者が標本を観察するようにレンズを片手に這い回り、壁を叩き、床板の隙間を覗き込む。彼の鋭い視線はやがてこの部屋に仕掛けられた3つの奇妙な嘘を見つけ出す。1つ目の嘘はベッドの脇に垂れ下がる呼び鈴の紐。それは新しく設置されたにもかかわらず、どの配線にもつながっていないダミーであった。それは何かを呼ぶためではなく、むしろ何かを招き入れるためにそこにあるかのように不自然に枕の上まで伸びていた。2つ目の嘘は隣のロイロット博士の部屋との間に設けられた小さな換気扇。外気と通じることなく、ただ2つの部屋をつなぐだけのその開口部は、換気という目的から逸脱した秘密の通路としての顔を覗かせていた。ホームズはヘレンが姉の部屋から博士の吸うインドタバコの匂いを感じたという証言から、この通路の存在をロンドンですでに予見していた。そして3つ目の嘘はベッドそのものにあった。それは床に頑丈に固定され、動かすことができない。つまりベッドの位置は常にあの呼び鈴の紐と換気扇の直下という運命的な座標から逃れることを許されていなかったのだ。さらに博士の部屋では、金庫の上に置かれた小さな牛乳の皿と奇妙な輪が作られた犬用の鞭が発見される。猫もいない屋敷に置かれた牛乳。それはある小さき者への報酬を暗示していた。これらの沈黙の証拠たちはそれぞれが独立した謎でありながら、ホームズの頭脳の中で次第につながり、一つの恐ろしくも巧妙な殺人計画の輪郭を静かに浮かび上がらせていくのだった。第4章、闇夜の監視者と死を運ぶ紐。その夜、ホームズとワトソンはストークモーランの屋敷を見渡せる宿の一室で固唾を飲んで闇を見つめていた。やがて約束の時刻、ヘレンが眠るはずだった部屋の窓にランプの黄色い光が灯り、静かに消えた。それは恐怖の舞台の幕が上がったことを告げる合図だった。闇に包まれた庭を進む2人の前で、突如月桂樹の茂みから醜く歪んだ子供のような影が飛び出した。それは博士が飼うヒヒであり、闇の中を素早く駆け抜けていった。この奇怪な遭遇はこの屋敷に救う狂気と危険を2人の肌に直接刻み込むかのようだった。2人は靴を脱ぎ、息を潜めて屋敷に侵入し、問題の部屋に身を潜める。ランプの明かりを消すと、世界は完全な闇と沈黙に支配された。シャッターが外界の光と音を遮断し、聞こえるのは遠くの教会の時計が永遠のように長い時間を刻む音だけ。それは死神の足音が近づいてくるのをただひたすらに待ち続けるような神経をすり減らす儀式であった。何時間にも及ぶ緊張の後、午前3時、闇の中に変化が訪れる。換気扇の方角でカンテラの光が一瞬きらめき、油と熱した金属の匂いがかすかに漂ってきた。隣室の博士が行動を開始したのだ。そして静寂を破り、あの音が聞こえ始める。まるで湯を沸かすケトルから絶え間なく細い蒸気が漏れ出るような静かで持続的な音。その瞬間、ホームズは雹のようにベッドから跳ね起きた。マッチがすられ、闇が一瞬にして切り裂かれる。ワトソンの目には突然の光にくらみ、何が起きているのか判然としない。ただホームズが杖を振り上げ、あのダミーの呼び鈴の紐に向かって狂ったように打ちつけているのが見えた。その時、ワトソンの耳にもあの低く澄んだ口笛の音が聞こえた。それは何かを呼び戻すための合図だった。次の瞬間、静寂は人間のものとは思えない絶叫によって粉々に砕かれた。痛み、恐怖、
そして怒りが混じり合った地獄の底から響くような叫び声が屋敷を、そして夜そのものを震わせた。それは長く長く続き、やがて最後の余韻が闇に吸い込まれると、再び死のような静寂が訪れた。すべて終わった。ホームズは墓場のように静かな声で言った。そしておそらくこれが最善の結果だ。第5章、自らが掘った墓穴に落ちるもの。ホームズとワトソンがロイロット博士の部屋へ足を踏み入れた時、そこに広がっていたのは悪夢が現実の形をとったかのような静かでグロテスクな光景だった。カンテラの光が鉄の金庫を照らし、その前の椅子に博士は腰掛けていた。彼の視線は天井の一点をうつろに見つめ、その額には茶色がかった斑点のある奇妙な黄色の帯がまるで毒々しい王冠のように巻きついていた。まだらの紐だ。ホームズがささやいた。その言葉に呼応するかのように博士の頭上の帯がうごめき、鎌首をもたげた。それはひし形の頭と膨れた首を持つ醜悪な蛇の姿をしていた。スワンプアダー、インドで最も致死性の高い蛇だ。博士は自らが義理の娘を殺害するために飼いならしたその毒の使者によって命を落としたのだ。ホームズが杖で蛇を激しく打ちつけたことで、怒り狂った蛇は換気扇を通って主人のもとへ逃げ戻り、最初に出会った人間にその毒牙を向いたのだった。暴力は巡り巡って暴力を振るう者自身へと帰っていく。巧妙な計画者は自らが掘った墓穴の最も深い場所へとその身を落としたのである。ホームズの推理が事件のすべての点を線で結びつけていく。彼は後に当初はジプシーの存在とジュリアが残したバンドという言葉からまだら模様のスカーフを巻いた彼らによる犯行という全く誤った結論に導かれていたことを告白する。だが密室という物理的な事実がその仮説を否定した時、即座に思考を転換し真実へと至ったのだ。彼の強みは誤りを認め、データのみから論理を再構築するその科学的な誠実さにあった。医師としての知識を悪用した凶器、換気扇という通路、呼び鈴の紐という橋、そして牛乳という報酬で蛇を訓練し、口笛の合図で呼び戻すという悪魔的な犯行手口。ジュリアが死の際に見たまだらの紐とはジプシーのスカーフなどではなく、この毒蛇そのものの姿だったのである。事件の幕が下りた後、ホームズは自らの杖の一撃が蛇を主人へと向かわせたことを静かに認めた。彼は自分が博士の死に間接的に関与しているとしながらもこう付け加えたという。だがその事実が私の良心に重くのしかかることはないだろうと。悪に対する彼の態度は時に法を超えた正義の執行者としての一面を静かな余韻とともに残したのである。終章、理性の光、そして人の心に潜む沼。この事件が幕を閉じた後、ベーカー街の書斎にはいつもの静けさが戻りました。ですが私たちの心にはストークモランの沼が落とした深い影が静かに残り続けています。あの屋敷は単なる犯罪の舞台ではありませんでした。あれは人間の心の中に広がる底なしの沼を映し出す象徴なのです。富への渇望、他者への支配欲、さらには抑えきれない暴力性という独創がいともたやすく知性や教養を飲み込み、人を獣へと変えてしまう現実を物語っています。アーサー・コナン・ドイルが描いたのは巧みな仕掛けの謎解きだけではありません。彼はシャーロック・ホームズという理性の光を手に、私たち一人一人の心に潜む暗闇を照らし出そうとしました。日常の中に潜む換気口や無害なふりをして垂れ下がる呼び鈴の紐、私たちの人生にもまた気づかぬうちに悪意が忍び寄るための道筋や魂を絡め取るまだらの紐が存在するのかもしれないのです。この物語は私たちに問いかけます。あなたは自らの心の沼をまっすぐに見つめる勇気があるでしょうか。そして夜ごと聞こえるかすかな口笛の音に対し、闇の中にあっても真実を見抜く
理性の光を灯し続けることができるでしょうか。ホームズの冷徹なまでの観察眼は、混沌とした世界の中で真実を求め続ける人間の尊厳の証です。それは私たちが生きるこの現代においてなお一筋の希望の光として進むべき道を静かに示しているのです。いかがでしたでしょうか。アーサー・コナン・ドイルが紡いだまだらの紐は、読むたびに新たな発見があり、人生のさまざまな段階で異なる響き方をする深く、そしてスリリングな物語です。変化の激しい現代だからこそ、この物語が静かに語りかける真実を見抜く力というメッセージは、私たちの心の道しるべとなるかもしれません。あなたにとってこの物語で描かれる人間の心の闇とはどのような意味を持つでしょうか。そしてこの物語からどのような理性の光を受け取りましたか。よろしければぜひコメント欄であなたの感想や思いをお聞かせください。もしまだこの物語を手に取ったことがないという方は、ぜひ一度読んでみてください。きっとあなたの心に深く響く何かが見つかるはずです。すでに読んだことがある方も、大人になった今再読することで、かつては見えなかった宝物のような言葉に出会えるかもしれません。大人の童話シアターではこれからも時代を超えて人々の心を魅了する物語の中から、大人になった今だからこそ深く心に響く珠玉の作品をお届けしてまいります。ぜひチャンネル登録と高評価をしていただけましたら大変励みになります。それではまた次回の物語でお目にかかれることを心より楽しみにしております。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございました。